ラスト10。おし、こんにちは、空手家小池です。今回も、初代戦国フェザー級王者、また、現在ラジで活躍する、リバーサルジム立川アルファ代表の、金原正則選手とお届けしたいと思います。本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ですね、今回は、せっかくちょっと総合をいろいろ教わったので、それこそ全然なんですが、ちょっと今回総合ルールで少しスパーリングをしていただいてですね、はい、でその中で、もうちょっとここはこうした方がいいんじゃないっていう、その後のアドバイスをまだいただければなと思いますんで、はいはい、よろしくお願いします。ちょっと僕さっき教えちゃったので、はい、対応されると嫌ですよね逆が良かったですよねいやいや、なんか教えてもらって、正直全然さっきできてる風ではなかったんですが、ちょっとでもそれが使えたら、はい、ぜひよろしくお願いします。よし、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか今2分じゃ短いから3分って言われたんですけど、多分3分もいらないんじゃないかなって思うんですけど、そんなことない。なんかそうですね、なんかとりあえず、はい、なんか総合でグラップリングがあると多分意識が全然打撃だけと違うので、はい、組まれると、はい、なんかその辺を体験させていただきながら、ちなみにこの間の荻窪選手とスパーリングの時に、はい、すごい途中まで行ってから、続けますかとかってすごい気使われたんですけど全然消えちゃってもらって結構ですんで、普通にじゃあ決めます。壊さないようにだけお願いします。大丈夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。3分1ラウンド始めます。怖さが違うもんないお願いします。ここはもう完全にやらかしちゃってますね。フェイントのフックをブロックしながら相手を押したなら膝蹴りに行かなきゃいけないシーンなんですが、普段立ち技だと相手は立ってこようとするので思わず下に押さえつけようとしちゃってタックルに来やすいようにしちゃっています。しかもこの瞬間相手の顔を切らなきゃいけないのにやっちゃいけないと言われていた首を抱える動作をしちゃってます。一度思い切り首を抱えちゃったので今更頑張っても首を越えられず完全にバックを取られて座らされちゃいました。ここ首を取られちゃいけないのとバックマウントの時の対処を聞いてなかったので何をしてよいか分からず、とりあえず亀になってどうすればいいか必死に考えてます。亀になったまま足を見ててもどうすればいいか全く分からなかったので、今度は上を見たら重心を支えている腕があったので、もうこれしか打開策が分からなかったので取りに来ました。もうこうなると何が正解なのか分からず、とりあえず返されて腕とかを取られないようにひたすら耐えるだけになっちゃってます。しかもこの辺り金原選手は柔術がベースなので道着を取れば本来技に移行できる状態のはずなんですが、気を使って着衣の技を使わないようにしてくださってますね。ここもやっぱり焼きつけ場の対策はダメでした。足をかけられていて後ろには立てないので金原選手が足を上げてきたタイミングに合わせて前にダッシュしようとしたらあっさりこかされてしまいました。足関節は全く経験がないのでよくわからないけど、確かヒールホールドはかかとを取られちゃいけなかったはずと完全に山勘ですが、金原選手に遊ばれながらかかとを必死で逃がそうとしています。正直やってることが正解なのかわからず動いてますが、金原選手が緩めてくれる方向があるのでこっちでいいのかなと思いながら必死で動いていってる感じです。ここでようやく習った立ち方が少しだけできましたが、中途半端で片足取られちゃいました。そしてこの辺りは金原選手の優しさに満ちた攻防でした。本来僕が首を抱えたこの瞬間に倒せたはずなんですが、僕が正しい対処をするまで片足を取ったまま待ってくれた上で、首を切りに行ったらそれが正解ですよって教えるために明らかにここでタックルをやめてくれています。ただ離れたら容赦ないですね。間合いを取って打撃戦にしたくても関係なく詰められて完全に打撃を出さされて倒されてしまいました。ここは金原選手があえてパウンドに来てくれているので、教えてもらった足を入れて距離を取ってパウンドを出せないように股関節を蹴ったりしてボディコントロールするために必死に挑戦しています。ここは三角に行くチャンスがあったので取りに行ったのですが、金原選手が決めれる状態をあえて作ってくれているのが逆に怖くて、正直、締めに行けませんでした。
そしてこの瞬間もしかしたら立てるかもと思って一気に蹴って立ち上げ行動しましたが、蹴ろうとした足を掴まれて足関節に移行されました。そして先ほどと同様に股関節を蹴ろうとしたら足伸ばしちゃダメだよって教えるようにあっさり足を振られてバックを取られちゃいました。そしてやっぱりバックを取られると対処の方法が分からず、とりあえず神になって考え中です。で、伸びてる足取れるかなと思ったのですが全く取れず、結局打破の方法が分からないのでリスク承知で無駄に動くことを始めました。金原選手が首を取りに来て上に移行したことで展開が変わり、あれこれさっきの状態じゃないとなって確認したら重心を支える腕があったので、これしか分からないしと思って取りに行きました。もうここは必死で技術関係なくなりふり構わず立ちに行っちゃってますね。そして立ち上がり際に蹴りに行きました。ありがとうございました。めちゃくちゃ気づかと思ってうわすごい疲れます。疲れます。そして下になってるとたまに何されてるのか分かんない。あ、全然変なところで行きんですっごい腕疲れました。疲れます。疲れます。やっぱ全然対応できないですね。前半、はい、顔切る動きがやっぱ抱えちゃう。抱えちゃってました。切った途中でなんかあーダメだっつってこうやってこっちにし直したら気使って外してもらってそう合ってますよみたいな感じでそうすると外れするんですよっていうのを教えるためにわざわざこっち回した瞬間に切ってもらってまずは抱えないなんかそういうやりながら指導してもらった感じですね。いえいえ、とんでもないです。ありがとうございます。なんかグラウンドの時もそうっすね。なんかちょっと合ってる動きに近いと少し力抜いてもらってこう間違った動きしてるとそれは受けないんですよ。合ってる動きで時は受けたり、三角締めとかも形まですごく良かったんで、あれを受けてさあ決めるまでもう優しいですね。すいません、やってる中で多分なんでここもうちょっとこうしないんだよっていうこのアドバイスが、アドバイスだらけだと思うんですけど、前半3つやったじゃないですか、はい、切る動きと、はい、起き上がる動きとってやったじゃないですか、はい、で3つ中1つだけできてたんですよ。後ろ向いて立つ動きができたんです、はい、でもやっぱ後ろ向いてもこっち側に逃げちゃうんで、ああそうですよね、追われちゃうんで、やっぱこっち側にもう山のようにしてあげると、はい、こう勝手に起き上がってくるんです。なんであとはタックル入った時にこう抱えちゃうんですよ、はい、そうですね、こっちこうすると絶対切れないんですよ、はいはい、なんなら途中であれですね、正直やってて思ったんですけど、こう本当は倒せるのにこうして僕がこうするまでこうしてちょっと持ち上げながら待っててくれるんですよ。こうあ思い出したかな思い出したかな思い出したかなっていう感じで動きを作って、でこっちだと切れますよつって、で僕がこっちに入れた瞬間に明らかにクラッチが出ます。いやでもやっぱ思い出して実行するってことがすごく重要 で少しずつそれを反応できるようになった方が重要で、なんかもうすごい手心というか優しさを感じながら怖いんですよ。やっぱ反応できる方がことの方が重要なので、スパーリングはなんで思い出してあ違うこれだって修正できれば、体が今度は徐々にそっちの方向に修正してくると思うんで、やっぱ方向性こんなこっちにこっちにもうこう入られたらこっちにでこっち足を伸ばすですね。そうですね。これが徹底してできてれば、もう全然いいし、あとは起き上がろうこっち。とっさにやったらやっぱこっちになっちゃうんですね。でもやっぱこれは繰り返し繰り返して組手をしっかりできるようになると全然できると思います。次の MMA ファイターのコラボの時ちょっと。ああそうですね。ちょっと次 MMA のファイターとやる時があったらちょっと今のやつを少し。いやめちゃめちゃあれですよね。楽しみですよ。徐々にこう強くなってくる。今回はできてたもん。そうなんか MMA ファイターとしてこうちょっとずつこうコラボすることで完成度が上がっていくっていう。めちゃめちゃ楽しみです。ありがとうございます。じゃあもうあれだ。今のとりあえず3つを少し。そうですね。もう起き上がってしっかりね。起き上がって後ろに向かってこっち起き上がって。なんか柔道はやってたんで、はい、あれなんですけど道着がないと結局使えないんですよね。僕道着持ったら方がもっと強いです。
あ、そうですね、休日なんで、ね、締めが使えたりとか、もっとこうできるんで、道具を持った方が僕はやりやすいですよ。あ、そうですね。だもちろん持っちゃダメなんで持ってないんですけど、はい、体はすごいやっぱ強いので。あ、本当ですか。体めちゃめちゃ強いです。やっぱりその軸というか幹の部分がすごい強いんで。ありがとうございました。ありがとうございました。いや、すみません、改めてありがとうございました。ありがとうございました。いやー、もうやっぱり総合のスパーリング難しいっすね。なんかどうしても組があるとなると打撃でやっぱなかなか打撃を出す感覚が難しくなるというか。そうですね。なんでやることがたくさんあるので、はいはい、それを全部拾っちゃうとやっぱなこう伸びる速度が遅くなっちゃうんですよ、はい、なんでやっぱ自分に合ったこれがさっきセンスなんですよね。どれを拾っていくかっていうのが自分のセンスなんで、はいはい、どれが強くなるためにこのカードを一生懸命やる、はい、そしたら伸びていくスピードもやっぱ1個やれば1個それも伸びる方が多いですけど、はいはい、やっぱあれもやってこれもやってやるとやっぱ一個ずつのグラフがこう伸びづらくなっちゃうんで、はいはい、もうここそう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 これに自分の強い部分に何をやったらこれを光るのかっていうのをこれをやっぱ消さないような練習方法を身につけた方が絶対目々は強くなると思います。でもそうか、そう考えると打撃と一緒って言っちゃう。なんかあの実は空手のもうあの全体的にいろいろ全部できる選手よりも、はいはい、この技とこれだけがすっげえやばいっていう選手の方が怖いんですよ。そうなんですなんか突出してる人の方がなんかこうバッていくんですよね。そう、なんか全部できる選手って結局全部がそれなりのレベルなんで、うん、普通の対策が通用しちゃうんですけど、こういう選手って普通の対策って完全にぶっ倒してるんで。本当そうです。あ、そっか、全く一緒ですね。じゃあその辺の感覚は MMA でも一緒なんですね。でも僕がこれ完全に僕の持論なんですけど、はい、突出してる選手って競技寿命は短いんですよ。あ、グラフをちゃんと綺麗なやつの方が突出してガンっていかない可能性もあるんですけども、競技寿命が長いので。あ、だから僕は楽しくグラフが綺麗にした方が僕は好きです。あ、そう僕そういうタイプなんですよ。あれですね、正直自分はめっちゃ突出した上でそこから広げていったんです。なんかこれが突出してるから、これもみんな警戒してくれるようになって、はいはい、こっちが当たるようになってみたいな感じで、まあ、理想ですね、はい、究極の自分的にはなんか突出したおかげでこっちが大きくできるようになったって感じがあったんですけど、なかなか普通の人できないですよ普通の人はできないですこれをね、なかなか先生だからですよ。まあ、でも最初の頃は突出したおかげでもうボロボロになってました、ね、それはでもなんか今あの心当たりがあるのそうですよね。なんかすみません、なんか脱線しました。ありがとうございます。じゃあ締めます。はい、お願いします。はい、それで十分です。取ってください。はい、線をずらす。今日も最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。この後は概要欄にある金原選手の金ちゃん TV を、クリックしてぜひ今回のコラボ動画も見ていただきたいんですが、金ちゃん TV ではもう本当勉強になる企画がたくさんあって、もうなんかこの、シリーズで毎回言ってるんですけど、本当あの総合格闘技の言語化にめちゃくちゃ長けてるので、ぜひあの総合格闘技を多分見る前に金ちゃん TV では多分技術を見た後に見ると、あ、ここってこんなことしてるんだっていうのが結構分かる、本当面白いので、ぜひ、金ちゃん TV 見てみてください。なんかあります。あの金ちゃん TV 推し。なんかでもやっぱ MMA を見てくれる人の層が広がってくれたので、はい、僕の役目はその見てくれてる層を深めたりとか、あ、まあ、見るだけでやっぱ寝技なんて特にそうですけど、何やってるかわからないけども、あ、こういうことがあったのか、やってたんだってちょっとでも理解してもらえる。そうですね。確かに分かると楽しくなる、ね。全然違う、全然違う。打撃も本当そうなんです、ね。本当そうです。なんかやっぱローキックとかもなんか食らってみなきゃ分かんないところあるじゃないですか。そういう感じでなんか少しでもなんかこうやってる側の人たちの気持ちを見てる人が理解してもらえればいいなと思って、そうすればアンチも減ると思うんで。あ、もうアンチいろいろいますけど、いますけど、なんかそういう人もなんか含めて理解してもらえればなとやってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ日頃僕のチャンネルでは、見れば 100% 強くなる動画を毎週金曜18時に投稿していますので、見逃したくない方はいいねボタンとチャンネル登録して、空手家コークスの YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす、おっす、ありがとうございました。ありがとうございました。